今日はやめんね、もう。もう一回だけ。まだあやめちゃんには無理で。9月やろ。はい。俺たちでも緊張するんぞ。花嫁線は。I know this old road, I've seen it there before. Always with the memory. I wasn't a cherished witch. あなたの後を追いかけていた。いつかきっと同じ場所に立てると思って。明日、親父さんの船乗せてもらってもいいですか？よかよ。着替えてきます。あん時この堀が埋められとったら俺は今土下しとったっちゃろうか。あの若いもんがおらんかったらの広瀬くんち言うたか。土下したとですか？いっぱい飲むか。いただきます。私も船頭の一人ですから。半人前のな。いつか追い越します。やめる。船頭さんが仕事。大変な仕事よ。うん。姉ちゃんも心配しとったけど、もう決めたけん。出したら聞かんけんね。その細い体で船頭さんやらできるとやろか。できるようにするったい。悲しくて寂しくて憧れが嫉妬に変わっていた。戸
届かない。なら追いかけるのをやめようと決めた私に、あなたは変わらず優しくしてくれた。あやめ、なんで船頭になろうと思っとったや。親父さんの漕ぐ船に乗ったからですかね。まあ無理なんばい。あと花嫁製の船頭さんってかっこいいなと思って。姉ちゃんあれやろ、ミス柳川。はい。綺麗やったね。俺が乗せたって知ってます。そうな。その時の親父さんの竿刺す姿、綺麗で絵を見てるみたいでした。なあ、無駄なんだ。姉がミス柳川に選ばれた時、母に頼んだらしい。あやめの前でもう私のことで大げさにせんでね。涙が止まらなかった。いつか同じ場所に立てると思っていた自分、私は私の立つ場所を目指して進む。いつかきっとたどり着いてみせる。栄えあれ。